やっぱり寝たか。ゆいちゃんすごい。もう取っちゃいます？いや、まだちょっと浅い感じかな。京子ちゃん、ここで寝たら風邪ひくよ。お布団行こう。まだ寝るには早いな。その分早起きして遊べばいいんだよ。姫すごすぎだろ。